まいります。時刻は13時4分頃を見込んでおります。津軽海峡の下を通る青函トンネルは海底からさらに100メートル深い場所に掘られており、最も深いところでは海面から240メートル下の地点を走行してまいります。青函トンネルはあらかじめ新幹線で走行できる規格で建設されました。1988年に津軽海峡線として青函トンネルが開通してから28年、2016年3月26日、念願の北海道新幹線が走り出しました。ただいまご案内いたしました最も深い部分を通過する時刻13時17分頃を見込んでおります。青森県側地上に出てまいります時刻は13時29分頃を見込んでおります。およそ25分間の青函トンネルの旅をお楽しみください。ご案内いたします。先ほどご案内申し上げました青函トンネルは間もなく入ってまいります。次に入りますトンネルが青函トンネルです。